私は浜智美と言います。仙台で、世界ごはんというレストランのオーナーをしています。この世界ごはんは、ムスリムの人やビーガンの人も一緒にご飯を食べられる空間が作りたくて、レストランを1年ちょっと前に始めました。世界ごはんは、主にインドネシア料理を出しています。その他、例えば、仙台名物の牛タンだったり、その他のアジア料理、タイ料理、韓国料理、いろいろあるんですけど、ムスリムのみんなも一緒に食べられるっていうコンセプトでやってるので、いろいろな国の料理を出したいと思っています。なので名前が世界ごはんっていう名前にしてます。木村と申します。東北大学の、文学研究科の研究科長を、しています。専門は宗教学で、宗教学あるいは宗教人類学で、インドネシアの宗教のことを専門に研究しています。特に、ここ10年くらいはですね、やっぱりイスラム教の、そうですね、信者の方々の数は急激に増えてきているというふうに思います。いろいろ理由はあると思うんですけど、以前はですね、海外からやってくる、イスラム教の方々っていうのは、大抵は、都市で暮らしている留学生とか、あるいはビジネスマンとか、そういう人が多かったんですけど、やっぱり特にここ10年くらいは、やっぱり研修生っていうような形で、地域に、地方に住む方々が増えてきてますので、そういう特に地方の政府ですかね、日本語で言うと地方自治体なんかがイスラム教に関する関心っていうのは非常に高めてきているんじゃないかなというふうに思います。私はもともとインターネットのテレビ局をアリ TV というインターネットのテレビ局を運営しています。それは、多言語で東北の魅力を発信するっていうお仕事をしています。その仕事をする上でたくさんの外国人の方と仕事をするようになりました。で、その中にいたのがムスリムで、ムスリムが仙台で暮らしていて、外食する場所がないとか、あとはお祈りする場所がないっていうことを何年も一緒に働いていて気づかされました。西川圭と言います。石巻専修大学の人間学部で、一応文化人類学を教えています。実は私、仙台で、生まれて、東北大学に大学で入ったんですけど、その頃から、仙台周辺のムスリムの人たち見てるんですけど、やっぱりどんどん、増えてる感じはありますね。それで、ただ増えてるっていうだけではなくて、なんていうんですかね、きちんと、やっぱり最初は仙台が発展の中心になりますけど、例えば石巻とか、大崎とか、そういうちょっと仙台から離れたところにもきちんと拠点ができて、うまく地域に馴染んでるようなところが見て取れます。アッラーアクバル、アッラーアクバル、アッラーフアクバル。私は昭和17年4月3日生まれの82歳の、元は農家の次男坊に生まれて仙台で2歳半頃から
育てて、ずっとここに、ずっと今日までいる、名前は佐藤昇と申します。イスラム名はムハンマドです。よろしくお願いします。ここの組織名が仙台イスラム文化センターと申します。ハラル食品ね、昔はなかったですね。で、当初の頃の人たちは、だから、奥さんがいる方はね、自分の家で、奥さんが料理したものを弁当にして持ってったり、あるいはお昼の時間に自宅に戻ってね、して食べたいとしていろいろやったようです。で、ある時から、人数が増えた時点で、ハラル出版、私たちのセンター、北目町のアパートの中に、大きな、アイスクリームの格納をしてみたような大きな冷凍庫を買ってきて、そして当時、オーストラリアから、ハラルのマトンっていうのが輸入されてたんですね。それを、こちらで買って、その冷凍庫の中に保存している。まあ、これは多分、日本人の特徴だと思うんですけど、なんていうんですかね、自分、多分、イスラム教の人たちが、お祈りをしてたりとか、あるいは、そのハラルの食べ物とかそういうものについて、多分日本人は、そういうのがあってもあんまり、それを攻撃したりはしないと思います。まあ、それも日本人の方からも、まあ、5年ぐらい前、5年、10年前までは、多分、ハラルって言っても学生もみんなあんまりピンとこなかったんですけど、今は大体、どんな学生でも、ハラルのお店、あちらこちらにありますので、ハラルって言われると分かるようになってきましたね。日本人の中での認知度は、上がってきているというふうに思います。まあ、そういう意味で、今では、多くの学生が、大学来る前にもう知っているという状況だと思いますが、まあ、それでも知らない人もいて、そういう学生には、まあ、私の授業でもちろんハラルについて、きちんと最初から、説明をした上で、また、食堂に行ってみてください。あそこにもハラルフードありますよ。あるいは、街中の、輸入食品を扱っているお店、砂糖商会とか行ってみてください。ハラルマークついた食べ物ありますよとかって、そういう話をして、身近に感じてもらえるように工夫はしています。多分、昔に比べるといいんだろうなとは思いますけど、オンラインでもありますし、今私の家では基本的には、企業名出していいんですかね。業務スーパーとかで、鶏肉を買ったりとか、あと牛肉を仙台のハラルショップとか、あと鹿島台のインドネシア料理屋さん多分行ったことあるんですよね。インドネシアに行った時は、なんかそういうものを食べたりとかしますね。ここに来る人たちは、この店がハラールかどうかっていうのは、日本人はわからないんですよ。大体。で、インドネシア料理があるんだ、珍しいな、みたいな形でお客さんが来て、で、実はこれは、イスラム教の人たちが食べられる料理なんですよって言うと、なんて驚くんですね。だから、日本人はそんなに分かってないかもしれないです。今はあちこち皆さんが、お店をお作りになって出ましたし、非常に、なんて言いますかね、利用者の側からすれば非常にありがたいことになっていると思います。昔はいちいち、お菓子、お店に行ってね、名古屋の方がやったことなんですけども、全部、食品添加物をですね、例えばこれらにみんな何か書いてるわけですよ。全部チェックして、そして、腹でないのも入ってれば、それは全部ダメっていうことでね、リストを作って、パンフレット作って流した。今はそんなのはもちろんないです。家では豚は
食べます。だけど、ここはもう絶対豚は入れないって決めてるので、ここに持ってくる食材は絶対ハラールじゃなきゃいけないから、自然にこれはいけるなとか、例えば醤油とか、そういう調味料もこれはいけるな、これはいけないなとかいうのを自然に持ってきてるみたいな形です。ハラルフードの研究とかって、いくつかありますが、私たちの研究室だと、国見小学校の、国見小学校は給食で、ハラルフードを出す試みをやってますね。あれについては、私たちの研究室の学生が、10年前くらいに、15年ぐらい前かな、1回。それから、2、3年前にも1回、調査に行ってます。学校給食、小学校とか中学校とかの給食でハラルの食べ物をどうするかっていうのは、仙台市は、そのことについて仙台市の学校なんかの取り組みなんかも行われていますね。いろいろあるんですけど、やっぱり学校の中でクラスの中で一人だけハラルフードを食べる子がいたりすると、それに対して周りの子供たちが、なんで同じもの食べないのって思うわけですよね。今の、それも、あるんですけど、一番ちょっと最近大変だなって思うのは、子供できてからですね。じゃあ子供が幼稚園に通った時に、やっぱり普通の、いわゆる日本の人たちができることとできないことと、自分の子供ができることできないこととか、あと、ちょっと給食で食べられるもの、食べられないものがあったりとか、そのあたりが結構やっぱり大変ですかね。自分だったらまだ、なんとか我慢したりとか、状況に合わせて、合わせられますけど、やっぱり子供に、じゃあなんでっていうことを伝えるのとかが、やっぱり結構難しいですかね。ここに、よく、例えばインドネシアとかマレーシアとか働いてる人たちも結構来るんですよ。その人たちがすごいふるさとの味美味しかったって言って帰ってくれるんですよ。そういうのを見た時にやっててよかったなって思うんですね。ランチは日本人が多いです。で、例えば夕方とか夜あんまりちょっと予約でやってるんですけど、夜とかになるとインドネシア人が、あと休日はムスリムの人たちが来てくれます。またなんていうんですかね、日本人の側もなんていうんでしょうかね、日本人の側からするとやっぱり一つの仙台にいてもできる異文化接触みたいな形で、割合若い人たちなんかは好意的に捉えて、むしろ面白がってそういうところに出かけたりしてるんじゃないかというふうに思います。だんだんその文化理解というか広がってはいるんですけど、でもそれが決して多いわけではないですよね。だからやっぱそれに合わせてどんどん環境づくりっていうのも必要なんじゃないかなと思ってやってます。だからそういうところも含めて我々自身も日本の社会に対してハラルのことをいろいろ要求をしていくんだけど、その一方で我々自身だって自分たちの生活を見直して、そんなに厳しく言うんだったら自分たちの生活の中でハラルの問題をどう捉えてるのかね、考えてもらいたいっていうのは私は思ってます。一番望むのは、なんていうんですかね。変な形での排斥運動というか、
イスラムの人たち全然違うじゃんっていうことで、なんかちょっと、なんていうんですかね、誰かから攻撃されたりとか、そういうふうにならないような状況、今は全然そんな状況にはないと思うんですけど、そういう状況が続くのが、一番はそこですかね。総合すると、なんかあまりムスリムであることが特別視されないような状況になってほしいなと